岩木浩一、二人はバイクチーム、クールスを結成し、立ち広さんは団長、岩木浩一さんは副団長を務めるようになります。岩木浩一さんはバンド活動には参加されていません。俺は音楽に、興味がねえんだ。この時の意見の食い違いにより、しばらく団長であった立ち広さんとは仲違いになります。岩木浩一さんの姿が平凡パンチッと、週刊プレイボーイに掲載されると、その写真は瞬く間に、業界関係者の目に留まることとなり、俳優として彼はスカウトされて芸能界デビューを果たすことになります。相川翔、路上パフォーマンス集団一世風靡に所属し、前略、道の上よりで、一世風靡セピアとしてレコードデビューする、テレビドラマ、トンボに出演。新宿で朝方まで飲んだ時には、路上でたむろしている見知らぬ暴走族に、ちょっと家まで送ってよ、と声をかけて、タクシー代わりに使っているという、人気絶頂期の羽賀健二が苦労して買った車、300万円の BMW、相川翔が新宿路上でその BMW を見つけ、生意気なもんに乗ってんじゃねえ、と叫びながら、あっという間に BMW をボコボコにしてしまった。